どうも僕です。今日はチェーサーのデフを機械式 LSD に交換します。まずどんなデフが入っているかの確認なんですけど、この動きだとトル線が入っていそうですね。通常オープンデフであれば反対側はもっとリニアに動くんですけど、ちょっと反応が悪いっていうか若干遅れて動くのはトル線の特徴ですね。とりあえずマフラーは外れてる状態からスタートしてますね。リアメンバーはね、ご覧の通りサビが来てるので、後でサビ転換剤を塗っておきましょう。デフマウントもね、ご覧の通り切れちゃってますんで、ついでに新品に交換します。それでは行ってみましょう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。はい、そして今回チョイスしたのが透明の T-Trax Advance。ベースはカーツのものなんですけど、そこから透明独自に手を加えてさらに耐久性をアップさせています。この LSD の特徴としては、まずケース合成がめちゃめちゃ高いんですね。そしてプレートの枚数が普通の LSD よりも多いので、プレート1枚あたりに加わる力の負担が少なくて済むんです。あとなんといってもちゃんと普通に組んで普通にオイルメンテしていればすっごい長持ちします。僕もレースでねこれをずっと使っていたんですけど、イニシャルトルクが全く落ちないので1回もオーバーホールすることはなかったです。それでは組んでいきましょう。
ちょっとねバックラッシュがいけてなかったので調整しています。バックラッシュっていうのはギアの遊びのことで、これがなければギアはスムーズに回らないです。でもね、遊びが大きすぎてもギアの摩耗が速くなってしまったり、ギアが破損しちゃったりする原因になるので、このバックラッシュ調整は大変重要な作業となってきます。バックラッシュが OK だったら今度は刃当たりの点検ですね。刃当たりが悪いとデフからうなり音がしたり、最悪ギアが割れちゃったりするので、しっかりチェックしてダメな場合は調整します。今回はまずまずだったのでこのまま組んでいきましょう。はい、そしたら最後にドライブシャフトとプロペラシャフトをデフに接続して終わりなんですが、ここでワンポイントアドバイスです。ドライブシャフトと接続する各6本のボルトなんですけど、ドライブシャフトがくるくる回っちゃって強く締めれないんですよね。そこでなんですが、今谷口さんが左手で握っているのがサイドブレーキのワイヤーなんです。これを操作してやればドライブシャフトがくるくる回るのをうまくブレーキすることができるんですね。ホイールナット同様回転する部分なので均等に締め付けましょう。よかったら参考にしてみてください。この番組では車で遊ぶことの楽しさを皆さんにもっと知っていただくために制作しております。よかったらチャンネル登録や高評価、はたまた番組の感想をコメント欄へ書いていただけると嬉しいです。それではまたお会いしましょう。さようなら。星屑さらういつでも